朝鮮の政権を乗っ取った。さらに、孫将軍が核兵器を所有していたことが判明。事態を重く見た国連は、多国籍軍を結成し、北朝鮮に送り込んだ。しかし孫将軍の足取りはつかめず、国連は状況を打破すべく、マーセナリー、つまり傭兵の投入を決定。今、彼らは最も危険な戦場に舞い降りる。というわけで始まるよ。ゆっくり武力介入していってね。このゲームは、プレイヤーは傭兵となって北朝鮮を自由に歩き回れる、いわゆる箱庭ゲームです。操作するキャラクターは3人の傭兵のうち1人から選べて、1人はバランス型の面白黒人、クリス。1人はスタミナ型の世紀末モヒカン野郎、マゲス。真ん中の飛ばした人が、ステルス型のミソジババア、ジェニファーです。まあ、ここは無難にクリスで行きましょうか。それじゃあ、ゆっくり楽しんでいってね。Forces have staged a violent coup. The Royal Australian Navy intercepted a North Korean freighter. Authorities alerted the Navy after uncovering a cache of nuclear warheads in the ship's cargo bay. The warheads were intended for sale to known terrorist elements. Troops poured across the DMZ and into North Korea, intent on dislodging the newly installed regime of General Song. The president today reaffirmed the need for this peacekeeping mission. The general posted bounties today for the latest deck of 52. Could we have the lights off, please? Lights off, please. Thank you. All right, Fiona, what have you got for us?Thanks. Okay, well, today the board is voting on the Sung Initiative. This is an unparalleled financial opportunity for ex-ops, but it's high risk. North Korea is a quagmire, the Allies are stuck in it, and it's all because of this man here. Yes, we've been discussing this. Couldn't this force us into a, I don't know, a moral position? I mean, the guy's evil. He kept his own father after the coup. The media are all over it. Anyone operating in this theater is going to be famous.Maybe, but we're proposing sending in a single operative, low profile. And remember, North Korea is in total chaos. There's press on the ground, sure, but our agent could level half the country and no one would have any idea we were there. There's more. Apart from the 100 million for Sung, there's a significant bounty for every member of the deck of 52, especially if they're taken alive. Does that say businessmen?Well, counterfeiting, slave trading, if you call that business, these guys are businessmen. To sum up, we insert a single agent to go after the bounties. We can do something the Allies can't, work directly with factions on the ground to gather hard intel on the deck of 52. Oh, come on, Fiona. The AN have never been shy about... Dealing with the Russian mafia? Not with GSRN reporters everywhere. Listen, by working with the factions, we can take Sung's power base apart from the bottom up.Song's gone into hiding, but if anyone knows where he is... It's his lieutenants. Got it, got it. Fiona, you make a compelling case. I think I know which way the board will go, but I have one more question. We're basically relying on a single agent here. Do you have someone in mind? Yes, I do. I believe I have the perfect candidate.ロードナッケー。
Curtis, do you read me? Wake up! Just resting my eyes. What's our ETA? You're about 10 minutes from the DMZ drop zone. Damn, they were gonna bump me up to first class. Listen, we're close. You might want to get your gear together for the drop. よっこい翔一。You checked out your new PDA yet? A little bit. Seems nicer than the one we had in Libya. Hope it's more durable. We know you'll treat this machine a lot better. I'll do my best. I heard that. If you can stop abusing it for a minute, I want to test our uplink. I'm tapped into every satellite feed I can get my hands on. That means when I send you a blip on your PDA, you check it out. This thing play MP3s? Of course. Really? No.今の時代のやつなら余裕で聞けるんだろうな。 I know it's not state of the art. Never let me down before. M67. Standard issue frag grenades. Should get me started. This is Blackbird. DMZ's in visual range. The drop zone is hot. We'll be coming in low and fast.You heard the man. Time to get going. ふーん、で、どうやって北朝鮮に潜入するの？パラシュートでスネークバリに。え？何この装甲車？ Chris, you ready? まさか。Yeah. You know they say the DMZ is the most dangerous place on Earth. You worried about me, Fiona? I'm worried about our payday. このクソビッチめが。$100 million. You think you could spend that much money in one lifetime? Trust me. I'll die trying.やっぱり潜入方法ってそうなの？スネークよりも難しくない？もうちょっと考えない？うわぁ、嫌だぁ、死にたくない、行きたくない。どうしてそこでやめないんだ？そこでもう少し諦めてみてみろよ。ダメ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 、頑張ったら周りのこと思い、応援してる人たちのこと思ってみろってやと思うよ。このところなんだから俺だってこのマイナス10度のところ、しじみがブルーって頑張っていたのですから、人にはこんな目標を達成できない、だからこそギブアップって言った。ビビってねえし、上落症だし、スネーク、何それ食べ物？Colonel Garrett is waiting for you. Head north to the Allied HQ. Garrett is expecting you. なるほど、まずは国連軍に挨拶に行くのか。とりあえずポポポポンとでも言っておけば大丈夫だろう。うお、撃たれた。なるほど、この赤いマークがついたのが北朝鮮軍か。貴様らに構っている暇はない。私は一刻も早く国連軍にポポポポンしに行かなくちゃならないんだ。うわぶね。で、喧嘩がうるさい。うわぁ。リオマさん、そんなことより私の方がすごいことになってる。うひぃ。くそ、開始から5分と経たず車がぶち壊れた。これもみんな北朝鮮ってやつの仕業なんだ。絶対に油断。うおー、下がれー。くそー、うつ主の使い古したコントローラでは狙いがつけづらい。マーセナリーパンチ。ふん、雑魚が。この車は、使えそうにないか。くそ、このクリス様を徒歩で移動させやがって、私は傭兵なんて言われてもてはやされてるけど、体力は一般人並みなんだぞ。大体軍人になったのも親父のコネだったし、なんでこんな命をかけた戦いをしなきゃならんのか。ああ、早く帰りたい。帰ってピザでも食いながら寝転がりたい。しかし、国連軍の本拠地まで来たというのに随分とひどいありさまだな。さっきからボンボン爆撃されてるけど、多分これ北朝鮮の攻撃だよな。お、いいもん見つけた。これを借りよう。はいはい。よう
く見えてきたな。あそこが本拠地か。うわあ。びっくりした。びっくりした。何これ、すごい回転したんだけど。っていうか攻撃やべえ。もう本拠地まで届いてんじゃねえか。これは回復アイテムか。別にいいや。おいこら、どうなってやがる。なんでこんな追い詰められてるんだよ。お前ら国連軍だろ。もっとちゃんとしろよ。え？何この音楽？このうるさいおっさんが国連の指揮官か。Get out of here! I don't. You catch the two of clubs yet? The two of. No. How did you know that Jin Ho Young was commanding that artillery? Ex-Ops does a good job briefing their agents, sir. You said you didn't want to hear authorization or approval. Well. All right, we'll give it a shot. Stop that artillery, verify the two of clubs, and maybe we can do business together. Major Howard here will give you some intel. Oh, and one last thing. Don't you ever interrupt me again.クソ、おっさんめ、面白黒人成分は私一人だけで十分だ。いつかそのケツにマグナムぶち込んでやるからな。覚悟しろ。さあ、ミッションスタートだ。うお。Wow, I almost felt that from here. すごいわねじゃねえよ、フィオナさん。大惨事だよ。ふむふむ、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 ふむふむ。ふむふむ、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 ほむほむ。つまり、この爆撃を指揮してる奴を捕まえて、ついでに砲台も壊してこいってことか。よし、全員乗ったな。行くぞ、ゆっくり招待。出撃。ゆっくり装甲車アタック。まだまだ。ゆっくり装甲車アタック。この上にターゲットがいるのか。突き逃げダイナマイト。ははは、そんな豆鉄砲ごとき、この装甲車の前では通用せぬわ。その貧弱な壁ごと、踏みつぶしてやらー。意外に装甲車って突破力ないね。なんだ？メール？めんどいからパス？よし、目的地に到着。全員私に続け。まずは周りの敵の殲滅からだ。私は迂回するからお前らは正面を頼む。マーセナリーパンチ。痛い痛い。
ちょ、あいつら初期位置から全然動いてねえ。一人だけ撃ちまくってるだけじゃねえか。もういや、この正体。うおお、突撃からのマーセナリーパンチ。残るはお前だ、覚悟しな。突撃ラブハート、マーセナリーパンチからのマーセナリー CQC。なるほど、これでヘリを呼んでこいつを回収してもらうのか。よっこらせたがや。ちわー、宅配便です。生ゴミ一丁届けに上がりました。やれやれ、あと51人もか。骨が折れるな。ああそうか、ついでに砲台を壊しに出した。おお、こんなものくれるなんて気前がいいな、国連軍。ステンバイ、ステンバイ。遊戯砲。あ、時間が経たないと連続じゃ使えないのね。はい、もう一丁。はいはい。お、RPG じゃないか。役に立つだろうし、拾っておこう。お前ら、結局最後まで役に立たなかったな。さて、いちいち戻るのも面倒だし、このフェンス突き破って降りよう。フェンス過程。仕方ない、こっちからだ。ああ、話すさ、その前にやることがあるけどな。お前んとこの兵士何の役にも立たなかったじゃねえか。責任取れ責任。なんだ、こんだけか。本当はもっと持ってるんだろ。ジャンプしてみろよ、ほら。今回はここまで。次回も、ゆっくり武力介入していってね。前回のあらすじ、国連軍は役立たずだった。皆さんこんにちは。今日もゆっくり武力介入していってね。さて、今回は北朝鮮のお隣、韓国軍へ挨拶に行くよ。韓国軍の目的は、北朝鮮を併合して、朝鮮半島を統一することです。しかしそのため、同じく北朝鮮の領土を狙う中国軍とは仲が悪いです。さて、
それじゃあゆっくりの華麗なドライビングテクニックを見せてあげよう。何これ、すっげえ綺麗に挟まったな、これ。とりあえず通行の邪魔だからどかしておこう。おーい、ちょっと助けてー。ダメか、畜生、あのケチ、鬼軍曹、覚えてろよ。いつかお前のケツに私のアサルトライフルをぶち込んでやる。いて、危ないなこら、交通ルールは守れよ。朝鮮軍だー。このゆっくりが神の国への引導を渡してくれるー。待てー、逃がしてなるものかー。そうえ、ふっはははは、このゆっくりからー、逃げられるとでも思っていたのかー。痛い痛い痛い。自然に弱い装甲車だな。痛い痛い、こら、私を撃つな。そうい、のげーら、くそ、絶対に許さんぞ。じわじわと殴り殺しにしてくれる。うおー、食らい上がれ、ジャケベン。もらった。痛い痛い、だから私を撃つなって。ふわたた、お前らなんで味方ごと撃つんだよ。お、燃えてる。ふん、身のほど知らずが、庶民は、うちにいればいいのだ。そんなに将軍様が好きか。よし、目的地に着いたか。で、あれ？ブレーキどれだったっけ？うわぁ。There goes my ride. なんで人ごとなんすか、クリスさん。くそ、半分以上食らった。それで済むのもおかしいけど。あんにょんはせよ。あんにょんはせよ。いいヘルメットだ。感動的だな。だが無意味だ。ほらほら、タップダンスでも踊りな。박사령관님을보러영병이여기왔습니다。
안녕하세요What do you think? Are you going to be able to work with this guy? His money's green, isn't it? I've identified each defense point for you. They'll flash when NK troops are in proximity. You won't have long to get from point to point, so be quick. なるほど。今回は防衛戦か。おお、いいねこれ。マーセナリーにマシンガンが合わさり最強に見える。ほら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 、逃げる奴は北朝鮮軍だ。逃げない奴はよく訓練された北朝鮮軍だ。ふーははー、やっぱり北朝鮮は地獄だぜ。こいつらもなんで神風特攻してくるんだ？装甲車くらい持ってくればいいのに。ちょ、車の残骸邪魔。何？今度は別の場所か。邪魔。おお、これはまさか。やっぱー、パーティーの時間だー。いいねいいねー。最高だねー。アパーム、弾持ってこい、アパーム。くそ、ちょこまかと。うわ、こっち来んな。くそ、さっきの車に当たったか。悲しみの向こう。うわあ、キャノン砲がまみったー。あ、こっちにもキャノン砲あったのか。よかった。はいはい、また移動ね。なんだあのトラック。あ、歩兵積んでやがったのか。ちょ、真横で銃撃つな。怖いわ。うわ、装甲車が来た。と思ったらジープかよ。紛らわしい。遠くの歩兵はちまちましてて当てにくいな。うわ、今度こそ装甲車が来た。それならキャノン砲だ。クロスファイアーキャノン砲。むっちゃ飛んでった。今度は反対側か。いつまで続くんだこれ。お、この銃座の大砲使えるかな。
はい、ちょっとどいてどいて。あ、思ったより弾速が遅い。一網打尽ファイア。熱い熱い、破片が飛んできた。うん、任務完了。まだワンサカ向かってくるんだけど。あ、増援が来るまでの時間だったのね。ふう、これで任務完了か。しかし韓国軍、金払いがいいな。国連軍なんかにマンドルしかくれなかったぞ。I've got his file here. He's a major domo with the Russian mob. Dangerous, but almost certainly worth it in terms of money and intelligence. ふむ、次はロシアンマフィアと接触するのか。あ、メールが来てる。おお、結構私のことを評価してくれてるようだね。しかし、ボス？こいつはただの部下なのか？うん、ロシアでマフィアでボス？この時、ゆっくりにある考えが浮かぶ。ロシアンマフィアのボスといえばそう、あのお方。うおーおー、みなぎってきたー。ババア結婚してくれ。むしろののしりながら踏んでくれ。がぜんやる気が出てきたー。待っててね、バラライカさーん。続く。前回のあらすじ。皆さんこんにちは。今日もゆっくり武力介入していってね。今回は、北朝鮮にやってきた勢力の一つ、ロシアンマフィアに接触するよ。彼らの目的は、混沌としたこの情勢につけ込んで、北朝鮮の裏社会を乗っ取ることです。犯罪組織なので、もちろんどの勢力からも敵視されています。しかし、彼らに味方するメリットはすごく、大きいです。というのも、彼らはすでに北朝鮮の闇市場を乗っ取っており、様々な物資を売ってくれるからです。主に買うのは空爆や車や武器などですが、彼らとの友好度が低いと物資が値上げされるため、できるだけ仲良くしておきたい勢力の一つです。ちなみにこの上にいる人は、韓国軍の方です。さっきのミッションのついでについてきてもらうことにしました。俺、この戦いが終わったら韓国で焼肉屋開くんだ。おいバカやめろ。さて、ロシアンマフィアの本拠地が見えてきたね。ひひ、待っててねバラライカさん。邪魔だ。じゃあ、ここで待っててね韓国軍の人。ほらゆっくり様の到着だ。早くバラライカさんを出せー。というかお前、なんか肌が黒いと思ったらそれ覆面かよ。しかしお前ら、人がいいな。散々殴られたにもかかわらず何もしないとか。あ、あれ？音楽が。Hey, all right! Just what I need, a professional. My name is Sergei Voronov. This is my lieutenant, Yosef. We run the, discreet supply business around here. Everyone here needs stuff, vehicles, weapons, you name it. We supply discreetly. That means no one asks any questions, including you. I'll kill anyone who betrays my trust. You got a problem with that? You got a problem working for a killer? Huh? Answer me!
Yosef is right. Listen, you're a mercenary. You'll be working for lots of people. I know how it is. But you want some extra cash? You'll come to Sergei. Speaking of which, I got a job right now you could take. I'm going to test you out. See if you've got what it takes to work for me. Bring me one of Song's troop transports. Should be easy to find, but not so easy to steal, eh? You want in? Yosef here will give you all the details. On the other hand, you can say no and walk out that door right now. You do what you want. は、私は何をしていたんだ。すごく苦しい夢を見た気がする。それはそうと、あのヨセフってやつ、なんで私にあんな忠告したんだ。いやまあ親切な分はありがたいけどさ。まあいいや、とりあえず、ロードがめっちゃ長いのでカットするよ。Something wrong with Sergei. I don't trust him. Don't worry. I've dealt with his type before. 確かに、よくいそうなタイプだね。ほとばしるほどの小物臭がするよ。ところで、私が乗ってきた車はどこに行った？ああ、あったあった。あれ？韓国軍の人はどこ行ったんだ？きっと軍の方に帰ったんだろう。はは、そうに違いない。ちょっとそこの覆面の方々、手伝ってくれ。さあ出発だ。この車にはバズーカ砲が搭載されてるから、結構上の人も役に立つんじゃないかな。おお、いきなり撃つなよ。北朝鮮軍がいたっぽいね。ない気がするけど、まあいいか。意外に目的地が近かった。まさか同じ町にあるとは。とりあえず、機関銃を先に壊しましょう。敵に使われると厄介ですし、全部壊せば報酬が増えます。よしよくやった上の人、オプーナを買う権利をやろう。ダイナミックゆっくりアタックで、おい、チュートリアル邪魔。さて、普通にぶつけて壊すか。Good work. Only one more left.うわ、耐久が20も減った。あれそんなに硬いのかよ。さあ撃て、撃つんだ上の人。あ、あれ？直撃したのに壊れないだと、北朝鮮軍の機関銃はバケツに壊れるんかい。あとはトラックだけか。行くぞお前ら、3人まとめて無事に帰るぞ。あれ？このミッションが終わったらロシアでボルシチや開くんだ。やめろって言ってるだろ。ただでさえ上の人は体が丸出しで死にやすいんだから。Found a weapons cache. So that's what the Russians are after. うっ、上の人を、許さん、許さんと貴様らー。てめえらの血は何色だー。一匹残らず引き潰してやるー。お前で最後だ、死ねえ。仇は取ったよ、上の人、安らかに眠ってくれよな。
かここ、アイテムが大量にあるね。逃げるか。あ、そういや隣にも乗ってたっけ。全然忘れてた。それじゃあ行くぜ。あーばよとっさーん。いてててててて。て。あ、普通に出口があった。しょぼん。相変わらずペンスかぜー。うわ、なんか引っかかった。あ、倒れた。もう大丈夫かな。あれ、なんで後ろに乗ってるの？私の隣そんなに嫌だった？うわ、私の信頼低すぎ。痛い痛い痛い。私だって、北朝鮮軍じゃないよ。くそ、せめて確かめてから撃てよ。うわ、私の報酬低すぎ。まあいいや、これでロシアンマフィアともお近づきになれた。ショップが利用できるようになったね。いろいろ増えるよ。やったね、タエちゃん。I've identified another possible source of income and intel. Check your PDA for the email. はいな、はいな。パスワード式かよ。なんかしょぼいな。こっちはフィオナさんからか。なになに、中国軍と接触しろって？で、これは新しいターゲットの情報か。いつかぶち転げふんげふん捕まえに行こう。今回はここまで。次回もゆっくり武力介入していってね。前回のあらすじ、上の人、殉職。皆さんこんにちは、今回もゆっくり武力介入していってね。おら、その車貸せ。やめたげてよ。心配するな、ちゃんと返してやるよ。100年後ぐらいにな。さて、今回は北朝鮮にやってきた最後の勢力、中国軍に接触するよ。しかし相変わらず気が固い。中国軍は、国連軍に次ぐ強大な勢力で、北朝鮮の領土を狙っています。彼らに協力するメリットは、あんまりないよ。強いて言えば武器や支援が強力なことだけど、ぶっちゃけ韓国軍と並んでいらない子です。ダルビッシュ。待て、北朝鮮軍、私が相手だ、って、しまった、私今普通の車だった。しかもここ、平壌ってことは敵の本拠地じゃないか。うわぁ、やべぇ、装甲車じゃないからめっちゃ食らっとる。くそ、こうなったら絶対だ、覚えてろよ。痛い痛い、やばい、ヘリからも撃たれとる。あばよとっさん、バイバイキーン。マー君。くそー、かっこよく脱出したかった。よし、市民にカモフラージュできた。これでもう大丈夫だー。そういえば、カモフラージュについて説明してなかったね。カモフラージュは、
マーセナリーズにとって重要な要素で、乗り物に乗って誰もいない場所に出ると発生します。発生している間は、周りからは乗っているものの勢力として扱われます。敵の勢力に化けて潜入することもできるので、重要なテクニックと言えるでしょう。なんだ今のソフトな衝突。100年後に返すと言ったのに、すまんあら嘘だった。おいそこのトラック止まれ。てあら、この運転手中国軍の人だ。やめておこう。接触する前から関係が悪くなるのは避けたい。ち。おい、待ってくれー。ダメか、大抵の市民はあれやったら飛び出してくるんだけどな。仕方ない、徒歩で行くか。うん、あの車は、中国軍の軽車両か、乗せてってもらおう。自分でやっといてなんだけど、この人たちスルースキル高すぎだろ。放送が聞こえるってことは、本拠地は近そうだね。おお、あれが中国軍の本拠地か。よっこらセギノール。ありがとうね、中国軍の人。なんだこれ？警報装置？うわぁ、敵襲だー。北朝鮮軍が来たぞー。みんなー、早く起きろ。北朝鮮軍だぞー。こいつ何やってんだ。パニクりすぎだろこいつ。こんな兵士で大丈夫か？はいはい、お約束お約束。A mercenary, violence for profit. The two hallmarks of Western ideology together in one package. My name is Colonel Zhao Pang of the People's Army. I will tell you now that I disapprove of using private contractors.But the People's Army is large and slow to rouse. If I am to secure this province for China, I must employ your services or risk losing the initiative. Working for the People's Republic involves many dangerous and unpleasant duties. Dealing with me, chief among them. Reward my trust with loyalty, and you'll have access to our considerable support. China is a vast and powerful nation.Acting as our ally means you will be unstoppable. If you are willing to help, I have a job for you. The North Koreans set up a communication to the North that allows them to spy on us. Get rid of this irritation for me, and we may have more work for you in the future. This is my associate, Captain Yu. If this contract interests you, speak to him. He will give you all the details. The door is right there. If you are not interested, please depart.なんか嫌な夢を見た気がする。Before we can properly administer this province, we must first get rid of the remnants of General Song. あれなんて書いてあるんだ？持ちが定量？さて、全然話聞いてなかったけど、まあなんとかなるか。誰がうまいこと言えと。って、まさかこれは。うおおお、戦車来たこれ。これで勝つる。マーセナリーと戦車が合わさり最強に見える。
さあ乗ってくれ中国軍のみんな。全く負ける気がしない。もう何も怖くない。今なら、この機さえもなぎ倒せる気がする。ダメでした。もうこの最悪に考えるんだ。自然が破壊されなくてよかった。そう考えるんだ。おお、戦車って呪いイメージがあったけど、結構早いね。ちょ、防壁邪魔。うわあ。今、誰か引いた気がするけど、きっと気のせいだろう。おお、強くていいじゃないか。さあ、お前らの罪を数えろ。数えた頃にはあの良い気だがなぁ。逃げやがった。まあいい。あの先には中国軍がいるし、なんとかするだろう。最後はお前だ。何、かわしただと。ゆっくり怒りの戦車砲。さて、敵は片付けたし、目標地点に向かうか。はいはい、フィオナさん。そうい。えらいアングルでチュートリアル出たな。すればいいのね。はいはい。思ったより硬いな。戦車砲の弾がもうない。しょうがない。私が直接爆弾を仕掛けるか。まずは周りの兵士を片付けてからだ。降りろお前たち。出番だぞ。降りてこねー。ちょ、お前ら何引きこもってんだ。今ここ戦場なんだよ。遊びでやってるんじゃないんだよ。しょうがない。直接引き潰すしかないか。よし、あらかた引き潰したか。今度こそ出番だお前ら。いやあのさ、ちょっと前に出ようよ。ダメだこいつら、早くなんとかしないと。戦場のど真ん中に連れて行けば嫌でも働いてくれるだろう。ほら、今度こそ働けよニート兵士ども。おお、いい感じで働いてるね。ちょ、まさかあれ RPG か。早く撃ってるやつを仕留めなきゃ。あれ？今誰がやった？私じゃないし、まさか。戦車動いてる。まさかお前らが乗ってるのか。すげえ、ニートなんて言ってごめんよ。お前ら最高の兵士だ。よし、お前らはそのまま戦ってくれ。私は直接行く。
邪魔だ土星、あいつらが頑張ってるんだ、私が頑張らなくてどうする。機体、右。またか。くそ、この建物を破壊しないと無限に湧いてくるのかこいつら。よし、C4 爆弾だ。もうちょっと過激は見寄らないと。ちょ、飛びすぎ。どこ行った？ああ、あったあった。そうい。よし、近くまで行ったね。一発じゃ壊れないか、なら二発目だ。くや、C4 二発で壊れるのか。よし、キープラウ。 C4 が切れたか。あとの一つは攻撃で壊すしかないね。仕方ないね。あいつらも頑張ってる。ここが踏ん張り時だ。というか、あいつらなんであんなに戦車砲の弾持ってんだ。こいつら無限枠か。早いとこ潰さないとな。何今の？明らかに私を追尾してなかった？はは、まさか。ゆっくり、あなた疲れてるのよ。さて砲撃だ。早く逃げないと巻き込まれる。よし、これで報酬追加だ。お金が増えるよ。やったね、タイタン。まだ生き残ってたのがいるか。このゆっくりが神の国への引導を渡してくれる。一人ぼっちは寂しいもんな。オラオラ、こんな銅像なんてボッコボコにしてやんよ。さて、最後はあの建物か。敵がいるね。しかし、目の前で仲間が蹂躙されているのにそこに張り付いていたのか？バカめ、マニュアル通りにやっていますというのは、アホの言うことだ。マーセナリーパンチ。オラオラ、銅像なんかくたばりやがれ。ダメでした。うわぁ、こんな建物本当にありそう。
なんだこれは。チチーン。隠しアイテムらしいね。さて逃げろ逃げろ、砲撃が来るぞ。おお、やっとるやっとる。タームやー、カーギやー。あれ？終わり？ちょ、命中精度悪すぎだろ。なんかの嫌がらせか。しょうがない。ちょうどいいしマフィアから空爆を買うか。くそ、これで報酬が吹っ飛んだ。砲撃したやつ覚えとけよ。いつかお前のケツに RPG ぶち込んでやる。おお、すげえ、9万ドルももらえた。やっぱ中国様は金持ちじゃのう。今回はここまで。次回もゆっくり武力介入していってね。皆さんこんにちは。今日もゆっくり武力介入していってね。さて、今回は北朝鮮軍の賞金首を捕まえに行くよ。彼らは北朝鮮軍の幹部で重要な情報を握っています。なのでできるだけ生きたまま捕まえたいけど、もしころゲフンゲフン死んでしまっても一応賞金は出ます。ただ賞金が減るし、何より手に入る情報も少なくなるので、ゲームを素早くクリアしたいならなるべく活かして捕まえましょう。え？私はどうするか？ゆっくりはね、爆発が大好きなんだ。あとはわかるな？ There's a number card nearby. Check your radar for the location. 早速見つかったね。てか、国連軍キャンプから近。地図から考えて、この丘の上だな。よし、ちゃっちゃと稼ぎますか。うお、なんか戦闘しとる。お、怖い怖い、ちょっと飛びますよ。余計な戦力を使いたくないから、ここはスルーで行こう。上の人はめっちゃ銃撃ってるけど。うわ、北朝鮮軍がめっちゃいる。まあ幹部が近くにいるし当然か。いてて、かすったか。まあいい、どうせ国連軍の車だ。よし、見つけた。頼りにしてないけど、フォロー頼むぞ、お前ら。あ、言った。まずは装甲車で引っかき回して。よし、まだ、突撃ラブハート。弾幕薄いよ、何やってんの。こいつをいただこう、ゾクゾクするねー。ステンバイ、ステンバイ。よっしゃ行くぞーらー、カッコが青島、事件は戦場で起きてるんだ。うおおナムさん。さーて報告報告、幹部ぬっ殺しなう、と。いや、ちゃうねん。一発目のマーセナリーパンチが外れたと思ったにゃ。勢い余ってやってもうたにゃ。わしは悪くない。まあいいや、おばあちゃんは言っていた。過去のことを思っちゃダメ。
暇ここを生き生き生きていきなさい、と。何お前運転席に乗ってやがる。お前あれだろ？私死んだら逃げようとしてただろ。さて、それじゃ次の賞金首のとこに行くか。オッケー、お前ら幹部が賞金首だというのなら、まずはそのふざけた幻想はどっかに置いといて貴様らをぶち殺す。あれ？敵この人だけ？それならチャンス、一気に突撃だー。痛い痛い痛い。クソが、RPG でこっぱみじんに、はまずいか。なんか雑魚敵も湧いてきたし、まずは数を減らそう。今、幹部もろとも爆殺したような。ちゃうねん、暗いからあれが爆発物だなんて思わんかったんや。わしは悪くないったら悪くない。なんか、北朝鮮軍にプギャーって言われてる気がする。ごめんなさい、ヨナさん。あ、車の中にいた一般人に当たっちゃった。やばい、訴訟される。そしてやばいといえば私の体力もやばい。今目の前が真っ赤になったぞ。ちょ、私の車めっちゃ攻撃受け取る。みんなが危ない。だからなんでお前は運転席にいるんだよ。戦うかせめて逃げるかしろよ。そしてお前は誰だよ。何勝手に乗ってきてんの。まあいい、ここはやばい。急いで逃げるぞ。ふう、やっと逃げ切れたか。で、あんたは誰なんだい？私、戦場カメラマンをやっている渡辺と申す者です。危ないところを助けていただき、本当にありがとうございました。渡辺さん、今この国はあんたが想像しているよりも危険な状態にある。わかったならさっさと日本に帰れ。そしてアニメでも作ってろ。申し訳ありませんが、それはできません。戦争の悲惨さを世間に知らせることが私の仕事です。そのためなら、私は命を懸けてもいい。ふん、そこまでの覚悟があるなら好きにしろ。だが、どんな悲惨な目にあっても知らんぞ。ここは戦場だ。はい、ありがとうございます。ところであなたは何者ですか？軍人ではないようですが。私はマーセナリー、傭兵さ。本名は控えるが、コードネームはゆっくり。あんたもそう呼んでくれ。わかりました、ゆっくりさん。ところで今は何？しっかり捕まってろ、渡辺さん。え、どういうこと？うわぁ。There goes my ride. Taking fire! Gotta bail. It's one of ours.大丈夫か、渡辺さん。死ぬかと思った。何やってんですか、あんた。これが戦場の現実だ。悲しいけどこれ、戦争なのよね。いや、単にあんたの運転が下手だっただけだろ。そんなことより新しい車を取ってくるから、待っててくれ渡辺さん。よこしなさい、その車をよこしなさい。おいちょっとカメラ止めろ。There's a number card nearby. Check your radar for the location. 来たか、
最後の一人だ。危ないから渡辺さんはここで待っててくれ。他のは渡辺さんの護衛を頼む。そんな、一人では危険です。何？あんたは戦争を伝えるのが仕事だが、私はこれが仕事なのさ。まあ見てな、プロの仕事ってや。終わったよ、渡辺さん。
放送はしませんよ。皆さんこんにちは。今日もゆっくり武力介入していってね。え？何をしているかって？もちろん烈火王のモノマネですよ。なんかさっきから聞こえるけどそこは気のせい森のせい。さあ、今日も元気にミッションと行きましょい。ハローガードさん、お祈りは済ませたか？バカか、俺は一生神には祈らねえ。アヒー。頭がグワングワンするよー、うかつ。淹没这个地区。唔好理嗰啲俄国人，无论如何，若果那战斗ならなんとかしてくれる。我曾经与佢打过交道，我哋要秘密监视佢。Greetings, your good work for us is commendable so far. 社交辞令を。The Russian mafia moved into the port city of Heiju. Holding that port is of paramount importance to us and our long-term goals in the region. We have identified several high-ranking members of their organization. Eliminate them.And the Russian scavengers will be forced to retreat. さりげにすっげえ過激なこと言ってね、この人。These Russian rabble filter into all such war zones, looking for profit among the dead and dying. More than presenting an obstacle to our progress, I find them very distasteful. それはマフィアのボスに直接言ってください。Sounds like the Russian mob's making headaches for a lot of people in the area. Time for you to give them one of their own. フィオナさん何気に言ってることが怖いです。おお、これは、スナイパーライフルじゃないか。いいものを用意してくれたな。火事だー。ラリルレ火事だー。これから毎日北朝鮮の大地を焼こうぜ。オッケーハマーディー。そんじゃ、ぼちぼち行きますか。今回はあんまり目立たない方がいいから仲間は連れてかないよ。いまいち方向がわからん。なんか山道入ったし。まあ、適当に進めばなんとかなるだろうさ。迷わず行けよ。行けばわかるさ。行くぞー。いいち。にぃ。さーん。じゃあ。ふう、怖い怖い。マーセナリーじゃなければ即死だった。では、ダイナミック注射。待て待て、ギブミーザタンク、オアファックユアースホールイズマイ RPG。じゃあ、戦車だ、もう我慢できねえ。ちょうどいい獲物が。リトルフラワー。そういうのもあるのか。あ、くそ、逃がした。スピードが出てると曲がりにくいな、これ。ロードローラーだ。うお。わー倒れるーと思っていたのか。じゃあ引っ張られるー。ダーン！今のは何だったんだ。シームーンか？それとも B4C ラブトレインか？って、やばい、敵来とるがな。だが引きません。こびへつらいません。帰り見ません。帝王に敗北はないことだー。さて、立つんだ戦車。戦車が、戦車が立ったー。
Adios. ふん、一台残ったか。お前はそこで乾いて行け。逃げたか、まあいいや。B ボーイのねえ、名前のない、イーグルズエター、カラーが一つで。ターゲット発見、イクシードチャージ。待て待て、引き潰しちゃうぞ。また逃がした。お?レイヤー。正面から突っ込むとは不作。オラオラ、どけどけ、葬式してんのかバカ野郎こんやろうね。いやトラックも引き潰せるんかい。わあ、どいてどいて、あかん。あれ?ちょっとごめん、確認させてくれ。まただ、さっきのトラックみたいにペナルティが出ないな。何か細かい判定の違いでもあったのか。コードオーガーマーダー、有名を見ている、自由に飛び回れ。おお、ボーナスの追加か、今回も稼げそうだね。そこの君、ちょっと言ってくれないか、捨て駒になってくれないか。って、やばい、爆発する。そしてこの余裕である。よし、これから立ち入り禁止区域に侵入するよ。この中だといくら勢力との仲が良くても問答無用で攻撃されるから注意だね。だがそれは見つかった時の話。枕忍耐。力をお貸しください。Stand by. Beautiful. 立ち入り禁止区域でも、見つからなければどうということはない。遠距離からの狙撃なら、マフィアたちに気づかれずにミッションを遂行できるでしょう。Beautiful. Beautiful. これでここらの敵は全員やったかな?Target approaching from the north. 了解枕忍耐。ちなみにすごいどうでもいいことだけど、フィオナさんは元オーストラリア海軍の隊だよ。こうしてまた新しいトリビアが生まれた。さて、慎重に進みましょい。どこに敵が隠れてるかわからないからね。建物のある場所は避けて、この海岸沿いをぐるっと回っていく方針で行くよ。ちなみに、敵からの発見されにくさはキャラごとに決まっていて、一番見つかりにくいのはさっきロード画面で出てたジェニファーさんだよ。33歳だよ。逆に一番発見されやすいのはモヒカンヒャッカー野郎のマティス。ゆっくりの操作するクリスは中間ってとこだよ。こんにちさようなら。Beautiful. ふうははは、枕忍耐の加護を得た私にもはや敵などおらぬ。貴様らの姿はすべて見えている。このスナイパーライフルを通してな。わかっているのかロシアンマフィアー。おお怖い怖い。やっぱ街中を通るのは危険か。この位置から狙えるか?おお、いけるね。けどどっちがターゲットだかわからん。だから両方やるお。Beautiful. Beautiful. ふむ、二人目の方がターゲットだったか。またつまらぬものを撃ってしまった。Beautiful. 霧がひどいけど、アイコンのおかげで見えるね。ありがとう、いいスナイパーライフルです。Target approaching from the west. はいよ了解了解。最後の一人か。いる?全身がオルスですよ。Beautiful.そしてなぜお前は異変に気づかない。Beautiful. とりあえず、近くの敵は一掃したか。ちなみに、マフィアたちは基本軽装なので、
頭体を狙ってもスナイパーライフルなら一発で倒せます。というか、全体的にマフィアは弱いです。軍隊と比べると酷かもしれないけど。さて、あとはこの向こうか。うん、ライフルに反応が。なんとたりとも、私の銃弾は許しはしない。Beautiful. マーカーが見えた。あそこだ。これで最後だ。その綺麗な顔を吹っ飛ばしてやる。Beautiful. 枕忍耐、ありがとうございました。ありがとう。それしか言う言葉が見つからない。Target approaching from the east. あ、はいはい。報告するまでがミッションですね。わかります。しかし、来る途中にだいぶマフィアの数を減らしたから、帰りが楽でいいね。俺、このミッションが終わったら報酬で風俗行くんだ。バカ！え？何怒ってるんすか、隊？それよりこのミッションが終わったら一緒にパインサラダでも食いに行きましょうよ。バカ！え？ちょ、何？どういうことなの？え？見つかった？どこにいるの？そんなとこにいたんかい。うわぁ、逃げろー。バカ！ごめんなさーい。ぜいはー、死ぬかと思った。ここの人に報告すればミッションクリアか。こんにちは。さよなら、ヨン。この人、ガードさんと違って2回殴ったら死んじゃうのね。スタングレネードだ。くらえ。フォヌカポー。ボーナスは出なかったけど、結構いい金額だね。さすが中国様。頭がブワンブワンするよ。ところでこいつのケツを見てくれ。こいつをどう思う？ Beautiful. みなさんこんにちは。今日もゆっくり武力介入していってね。Alright, here's the man. Got me Kusong, kept me in the game. Let's talk Turkey. The Chinese have taken Pyongyang Airport. Now that pisses me off for a whole mess of reasons, but before I do anything about it, I need someone to go in and extract a member of my staff they're holding for questioning. Guy's got a head full of intel, and the last thing I need is the Chinese sweating it out of him. ふむ、尋問とな。私ほどのド M 式キング Z でなければ、尋問を耐え抜く。A lot of people want a slice of the DPRK's pie. Well, they gotta get in line. こんな中年に話を遮られた。悔しいビクンビクン。もう話すことないよな。行くぞ。Seen some guys drive... あ。すまぬ。すまぬ。傭兵だ。 This guy Buford sounds like a real character. I just hope he's smarter than he looks. 少なくとも、話のタイミングは最悪だったね。The agent is being
held in one of the hangars at Pyongyang Airport. Bring him back safely. 何か目ぼしいものは特にないか。なんか今、日本人がいたぞ。それは以前やった。おそが。おい、そこの人も手伝ってよ。あ。私のログには何もないな。さて、ほんじゃ張り切っていきまっこり。あ、ここ行き止まりなのね。いて。くそー、民間人め、今が任務中じゃなければケツに C4 爆弾をお見舞いしていたとこだ。ノムヨン。すっげー綺麗な回り方したな。車が気にぶつかった時の反動の綺麗さを競う選手権とかあったら余裕で優勝するな。あ、この先行き止まりか。だが構わん。おばあちゃんは言っていた、覚悟とは、暗闇の荒野に進むべき道を切り開くこと、だってな。ここ反乱軍の基地なの？古来館、脱出だ。マンマミーや。おっす。くそ、なんか最近こんなのばっかだ。同志들、도와줘。なんて空間いっそ。私の誠意のこもった説得で、心よく民間人が車を貸してくれたぞ。準備派です。道でこぼこしすぎだろ。この国のインフラは大丈夫なのか。あ、大丈夫じゃないから私が武力介入してるのか。あぶね、今は普通の車だし、北朝鮮軍はスルーしておこう。しかし、北朝鮮放っておいて他国のミッションに手を出すってのもなんか複雑な気分だな。サムゲタン。くそ。隙間を通り抜けようとしたら普通にフェンスがあった。なんか爆発音が聞こえるけど、気にしない気にしない。俺がやらなきゃ誰かがやるさ。余裕だ。くそー、なんか今日はよく衝突する日だな。これもシュタインズゲートの選択か。目的地に到着したけど、このまま直進はまずいよね。まずは当たりの偵察から行こう。今考えると、この人たち連れてこなくてもよかったかも。さて、なるべく全体を見渡せる場所から偵察しましょい。この小山とか良さげだね。マーセナリーにはこんな傾斜など余裕余裕。うお、勢い余って落っこちたか。だがマーセナリーにはこんな傾斜など余裕。そうでもなかった。
ふむふむ、これは。何にも見えねえ。キリコ杉は揃えない。なんという大誤算。しょうがないから敵の数でも減らしましょうか。この距離ならバレることもないし。クリス13の腕前、とくと見よ。なに、初めてですよ。私に弾を二度使わせたおバカさんは。だがもういなくなった。こんなもんか。さて、さっきの場所に戻ろう。うん、銃声？うお、あいつら北朝鮮軍に襲われとる。やったか？やってなかった。くそ、逃したか。まあ、追い払えただけよしとしよう。向こうから北朝鮮軍が来た。なんで？そっち中国軍の基地しかないじゃないか。だがもういなくなった。もう北朝鮮軍いないよね？ついでだ、この車借りよう。何かあっても、北朝鮮の仕業にできるかもしれない。ちょ、お前らが撃つな。目の前で私が乗るの見ただろうが。さて突入。ってあれ、フェンスに囲まれてる。やっぱ北朝鮮のせいにするより、普通に中国軍のふりをしてこっそり行く方がいいかもしれない。よく見たら向こう警戒区域だし。ちょうどいい車発見。間違えた、なぜ降りたし。これでよし、後ろの人を降ろした。あ、ここ中国軍の車しか通れないのね。結果オーライだわ。さあここからは慎重な行動が必要だ。ボースネークのようなスニーキングスキルが求められるぞ。読んだか？あんたはスネークじゃなくてコブラだろうが。ちょっとどいてどいて。まあ、一発で見つかるとは思ってないよ。お金ゲット、美味しいです。こういうのは、だいたい一番遠いところにいるってバッチャが言ってた。趴下。なんだ今の情けない声。あ、ここじゃなくて隣か。
That only leaves one place he could be. バッチャの嘘つき。普通にいたよ。わざわざ遠回り線でもよかったにゃ。クラクションを鳴らすとバレるけど、鳴らさないとこの人が乗ってくれない。なんというジレンマ。私だってそうしたかったさ。でもそれが世界の選択なんだ。おお、街灯がちょっと曲がった。木に当たってトリプルアクセルするよりは前進した気がする。なんか、意外とあっさり脱出できたね。バレてから素早く逃げたってのもあるんだろうけど。あれ？この道はまさか。おお、やっぱり子供記念館跡地じゃないか。いつだか私がぶち壊した。行き止まり？違うな。私の後に道はある。すなわちここだ。てうわー、たけー。うわ、ちょ、RPG、撃つなよ。絶対に撃つなよ。はい、お利口さん。そうい。ふう、何気に危なかった。RPG が直撃したら即死だった。南方怒りの救出劇。うお、壁ができとる。こんなのあったっけ？ちょ、戦車までいるし、これ正体バレたらやばくね？な、橋にもバリケードだと、しかも正体バレた。これはまずい。戦略的一時撤退。よし、カモフラージュが戻った。今度は慎重に突破するぞ。ちょ、バレるの早い。戦略的強行突破。なんとか逃げ切ったかな？うわ。うひぃ。なんだこのチンサムロードは、誰か宮川大輔呼んでこい。ちょ、攻撃せんといて、相手してやってもいいけど、隣のおっさんに死なれたら困るんだよ。くそ、またチンサムロードか。これハンドルつかなくなるから嫌だ。あぶね。またあぶね。うわー、ぶつからずに済んだーけど、ここどこだー。適当に進んでいたら、とんでもないところに出たでござる。まあいい、道なき道を行くも一興。オラワクワクしてきたぞ。ダメでした。結局普通の道路に戻ってきたよ。
目的地に着いたじゃないか。ついでだ、私の華麗な駐車テクニックを見せてあげよう。笑えよ。Perfect. That was a tricky job well handled. Buford should be impressed. Ah, 응, so. 좋은 하루 되세요. Oh, 今追加された報酬ってまさか。やっぱり、C4 があるね。C4 は建物を壊すのに便利だから安定供給できるようになったのは大きいよ。そうだ、ガードさーん。もうすっかりこれが癖になってる私は末期。ガードさんなら、車の直撃でもなんとかしてくれるはず。傭兵だ。あ。あ。皆さんこんにちは。今日もゆっくり武力介入していってね。ほう。すがすがしい気分だ。まるで正月に新品のパンツを履いたような。Yosef, look who's back. Hey, have you met Yosef? No, of course you haven't. This is how important our operation is, eh? They sent me this guy, this old Russian bear.He used to be KGB, so you watch out. そこらのガキ大将についてそうな名前だな。そう考えるとこいつがスネ夫に見えてきた。But I have to trust you. You don't behave, I'll have Yosef kill you. He'd do it too. Yosef's ex-KGB, did I mention that? 初耳です。Right, of course I did. So what that means is, we hear things. We know where people are. People like General Song? You want him, you keep working for me.We'll lead you right to him. Speaking of which, I got the contract for you already. The North Koreans, they love American money. Hey, who doesn't, huh? They love it so much, they print it themselves. Counterfeiting, hey, it's right up my alley. So you're going to steal me their equipment. Should be no problem. Easy job. It'll be a lot easier once you take out the Chinese guys who are after the same thing. Did I mention them? I'm sure I did. 北朝鮮の偽札。ものすごくバレやすそうな気がするが大丈夫か？大丈夫だ。問題ない。That's respectable business right there. People respect you. You got that kind of power. ねえよ。The Russians are providing a copter for you. I hope you remember your flight training. I prefer to fight on the ground. おお、ヘリ丸ごとくれるとは、太っ腹だなあのスネを。今度からはスネちゃまと呼んであげよう。やっぱ、快適な空の旅だー。
ふむ、これを盗めばいいわけか。盗むだけなら楽勝だな。この人をむっ殺すればサブミッション達成か。おお、金じゃ金じゃ、大量じゃのう。さて、あの将校をむっ殺すには、普通の方法じゃダメだろうね。中国軍の有効度が下がるし、周りの奴らに蜂の巣にされそうだ。だから、あの将校には不幸な事故でお亡くなりになってもらおう。ちょっと将校さん、手伝ってくれ。余計なのがついてきたけど、まあいいや。傭兵さん、私に手伝ってほしいことって何です？ああ、ちょっとね。それよりも聞いてくださいよ。この戦争が終わったら、私故郷に置いてきた彼女にプロポーズするんだ。へえ、それはよかった。プロポーズする前で。え？それはどういう？ちょっとごめん、トイレに行ってくる。例え話をしよう。もし仮に偶然橋の上に車を止めていて、偶然その橋が崩れたら、それは立派な事故だよね。ああ、なんだか今日は空が綺麗だなぁ。星が見えるや。あれ？北斗七星の下に何か見えるぞ。あれは何だろうか。うわぁ。君はいい将校だったが、君の生まれが悪いのだよ。ソーラーを自由に飛びたいなぁ。はい、ジャック。帰りにいい足ができたね。ついでだから、印刷機も持っていこう。ほいっとな。あーばよとっさーん。しかし、ヘリまで使った割にはすごい近かったな。よりにもよって隣町とか。目的地が見えたね。今回は結構楽なミッションだったな。で、うわ、撃つんじゃない。北朝鮮軍じゃないよ。私だよ。お返しだこの野郎、そっとなんて置いてやらん。え？ヘリコプターを返却って、あれくれたんじゃないの？うわ、マジであのヘリ返すのかよ、めんどくせえ。あのケチ、もうスネちゃまなんて呼んでやらないからな。自爆したぞ。最近流行ってるのかな。なんか戦ってるっぽいけど、気にしない気にしない。あーばよとっさーん、その2。映画ハッピーに見えてちょっと焦った。
さて、今回ミッションが短かったんで、2本立てでお送りするよ。さあミッション2、スタート。I have no comment at this time. No, ma'am. General Song's status hasn't changed. Miss Livingston, when I know something, you'll be the first I tell. Now that's not a very ladylike thing to say, is it? ほう、何を言ったんだい？おじさんに聞かせてごらん。あ、隣か。I don't mind giving you work, that's for sure. Song's army is being reinforced by troops coming out of their underground tunnel network. Now we need someone on the ground acting as eyes and ears for our smart bombs. If you can find Song's tunnels, our こんなもんまであるのか。Those tunnels let Song's men move where they want and strike where they want. Without your help, I won't have much of an army. 要するに、汚い仕事は私に任せようというわけか。汚い、さすが国連軍汚い。I hate dealing with these tunnels. You never know how many troops you're fighting. No problem.I'll just sit quietly and pick them off when they pop their little heads out. まあ、地下道を潰すってことは敵を生き埋めにするってことだけど。こんな時のために、北朝鮮から戦車をかっぱらっておいたぜ。この橋には苦い思い出があるから、慎重に進むよ。って言ったそばから。うわ、何かに引っかかった。ちょ、後ろの人、ぶつからんといて。動け、動いてよ。今動かなきゃ何にもならないんだ。今動かなきゃ、みんな死んじゃうんだ。もうそんなのいじんだー。ちょ、なんで爆発したし、やばい、逃げなきゃダメだ逃げなきゃダメだ逃げなきゃダメだ。よし、なんとかあの悪魔の橋を抜けたぞ。しかしどこのドイツがあんな不安定な橋作りやがった。北朝鮮なら許す。だが国連軍、てめえならダメだ。うお、なんかすごい渋滞しとる。あ、やばい、引いてもうた。割とガチで人がいたの気がつかなかった。のいて。邪魔。橋とかにも有効でしたよ。だが断る。戦車乗ってるのにそんなもん使わない。北朝鮮軍を、あの世に。なるほど、3発で壊れるか。どんな方法ですか、かっこ笑い。ねえ、
指示無視されて今どんな気持ち？ねえ今どんな気持ち？あれ、私が撃つ前に爆発したぞ。リア充だったのかな。今のもリア充か。いいか、リア充だから爆発するんじゃない。爆発するからリア充なんだ。戦車は上下が狙いにくいね。これでよし。さあ、貴様らをリア充にしてやるぜ。2個目撃破、3個目も容赦はしない。おお、クラスターボム、広範囲を攻撃するので雑魚を一掃しやすくなるよ。やったねピオちゃん。それでは、今回はここまで。次回もゆっくり武力介入していってね。